もうさすがにこのメンタルなんかすごいズタズタになっちゃって、うん、確かに私もうスーパーに一人で4人連れてはいけないってもうすごい悲しくなって、で帰り道ないもう泣いちゃったんですよ、うん、で常に子供とはなんか戦ってると思ってた、うん、ずっとなんか負けてないで来たみたいな感じだったのが、うん、初めて負けちゃったみたいな、うん、3番目で初めて負けちゃったと思って悲しすぎて泣いてたら、うん、長男がママなんで泣いてんのって言われて、優しい、いやさっきのさ悲しくてももうさああいうことされたら無理だわって、うん、一緒に行動できないとかブツブツ言ってたら、うん、長男がその2歳の子に、うん、ママなんで泣いてるか分かってる、素敵男子、ダメだよやっちゃいけないんで、うん、お金払ってからでしょみたいな、うん、ちゃんと説明してくれてて、うん、えっと思って、すごい素敵、なんかもう泣きそういい話すぎてすごい